日発売の新曲です。森好みでのこんの月、応援よろしくお願いします。今日のゲスト、大川栄作です。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いいたします。走れ歌謡曲は木曜日は、お久しぶりで2回目のご出演になりまして、ね、前回も本当にありがとうございました。こちらこそ。さあ、今日はですね、もう大川さんにいろいろとこうお聞きしていきたいと思うんですけども、はい、まずはですね、新曲の発売おめでとうございます。ありがとうございます。新曲今回99枚目ということで、すごいですよね。そんな数字になりましたね。どうですか、あっという間に99枚目という感じですか。そうですね、年に2枚のペースでね、やってきたんですけどね。そうなんですね。大川さんというとドッキリのちょっと大先輩というちょっと感じがあるんですけどなんと先日私も初めてドッキリに引っかかったんですが。そうですね、本当気づかないですよね。あれはうまくスタッフが仕込むんですよそれはね、本当にもうわからないようにね、わからないようにやりますよね。プロの技ですよね、本当ね。あれドッキリの次の日って、次の日というかもうしばらく家の中とかカメラとか探しません、ちょっとそうねなんかこう大丈夫かなってこうチラチラっと見ちゃったりします。そうですね、人を信用できなくなります。なんかこうドッキリに引っかかったっていう方、こう皆さんがこう人間不信になるっていうふうに、しばらくっていうふうに言ってましたけど、私もなんかしばらくもう家帰ってからはカメラ探しちゃったりとかあるわけはないんですけど、なんか常にこう顔作ってないとなとかいろいろ意識したりとか。プロのね、俳優さんとかがね、はい、もうしっかりとしたね、もう芝居されるんでね、はい、まあ後になれば芝居なんだけど、やっぱり分かんないです、それはね。分かんないですよね。またでもなんかドッキリが来ることがあったら、なんか次こそはもう気づいてやろうというちょっと気もしますけどねさあ、今回新曲お話しいきたいと思います。はい、大川栄作さん99枚目のシングルでございます。今度だって3桁で入りますね。そういうことですね。ねえ、忍ぶの乱れということで、タイトルもまさに素敵なんですけども、どういった作品でしょうか。そうですね。まあ、いわゆる大人の恋愛といいますかね。はい。まあ、ひそやかにね、愛を育み合う、男女の間を歌ってるんですけどね。なんかこう、秘めた恋の究極の形みたいな感じですよね。やっぱりこの、秘めれば秘めるほどね、燃え上がるというようなね、そんなお話なんですね。そうですよね。なんかこう、秘めた燃え上がる恋といえばもう、サザンカの宿という感じがするんですけど、また今回はちょっとまた違った雰囲気の大人の恋の作品になってますよね。そういうことですね。どういった方に歌っていただきたいですか？やっぱりあんまりね、なんて言いますか、恋愛経験のね、豊富な方の方がいいんじゃないでしょうかね。なんかこう、いろいろ経験してきた中で、そうですね。この曲にたどり着いてほしいということですよね。そうですね。はい。まあ、いわゆる究極の愛とでも言いますかね。本当に、けど、歌の手帳の5月号に、大川さんのですね、はいはい、記事が大きく載ってるんですけど、こちらの本当インタビューも見させていただきますと、はい、この曲って本当に深いんだなーっていうのがすごく感じますし、やっぱり最初ね、詩をいただいた時にはね、よく意味が分かんなくてね、はい、作詞の先生によく伺って、はい、それからでしたね。作詞は高田博先生ということで、はい、そうですね、泳げたいやきくんの先生なんですけど、はい、先生の作品は、はい、ちょっと縁がないようにね、思われるんですけど、結構あるんですよ。あ、そうなんですね。絆川とかね、小諸城下とか、あと恋の祭り日とかね、何作かありますね。またなんか先生お人柄が、はい、面白い方ですよね。そうですね。もうなんとも言えないような、チャーミングな先生なんですけども。それでは、新曲を聴いていただきたいと思います。はい、それでは曲紹介をお願いします。はい、大川の新しい歌でございます。今月8日にリリースされたばっかりですけど、ぜひ皆さんにですね、覚えていただいて歌っていただければと思います。忍ぶの乱れです。
忍の乱れ。乱れる。本当乱れてません。のことで、いえいえいえ、お聴きいただきました。ありがとうございました。この忍の乱れという曲、なんだ、本当にこう聴いていて、カラオケファンの皆さんは、すぐにでも歌いたくなるような旋律ですよね。うん、そうですね、なんか、皆さんにね。弾くところは弾くし、また張るところは張って気持ちもいいし、という。うまいこと言いますね。いや、本当に素敵だなと思いました。こう演歌って、やっぱりこういったこう秘めた恋っていうのって、演歌にしかない、このなんか素晴らしさじゃないですか。そうですね。いわゆるその、情念と言いますかね。それがやっぱいっぱいね、詰まってて。本当に。やっぱこういった歌をこう自分が演じるっていうのもまた、歌っていって気持ちのいいところですよね。そうですね。はい。ぜひ、3月の8日に発売されました、大川栄作さんの新曲、忍ぶの乱れ、応援のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。詳しくはホームページまで、ご覧いただければと思います。はい、それとですね、5月、ちょっと先なんですけど、5月14日、東京代々木小浜村音楽博物館の欅ホールでもってですね、はい、第1回大川栄作歌謡塾カラオケ発表会。おー、1年半ぐらい前からね、はい、歌謡塾を始めてるんですけど。歌謡塾、私の直接レッスンでね。すごい。まあ、オープン参加なんですけど、はい、生徒さん含めてね、何十名か皆さんにですね、歌っていただくということで。はい。第1部が、11時頃から始まって、第2部の方がですね、4時から、私のコンサートになります。はい。はい、わー、すごいですよね。大川さんの生徒さんってことですよね。そういうことですね。すごい。アマチュアの方も、プロの方もいらっしゃいますけど、はい。まあ、いろんな、ボイスから始まってね、ここはこの辺、こういう風に歌った方がいいんじゃないでしょうかとかね。本当に本格的ですね。うん、割とね、それと、あと、よく皆さんが聞かれるのはね、どんな歌のが私やってるでしょうか、そうね、よく聞かれるのよね。みんなこう気になってることですよね。そうね。何が合うんだろう。だからその方のね、個性をよくは、見極めて、あなたの場合、高音が得意なんでね、はいはい、高音を生かしたような作風がいいんじゃないかとか、うん、ちょっとあなたの場合、鼻にかかったような声なんでね、ちょっとムード歌謡っぽいね、柔らかい歌の方がいいんじゃないでしょうかとかね、そんなことをね、お話ししたりするんですよ。もうだって皆さんやっぱり、いろんな、今カラオケがね、たくさんですから、カラオケに通い詰めてるけど、なんか私何が合ってるのかよくわかんないわって方そうよく言われるんですよね、多いと思うんですよね。じゃあちょっと、大川先生に聞いてみようという感じがね、しますけどね。まあ、歌謡塾の方もね、ご案内も、はい、ホームページの方に掲載してますので。ですね。ぜひホームページの方チェックしてみてください。はい、よろしくお願いします。ちなみに、大川さん自身は、はい。いろんなところで、まあ、歌われる機会は もちろん多いと思うんですが、一人でカラオケに行ったりっていうことでします。まあ、自分から行ったりはしないんですけど、うん、まあ、塾やっておりますんでね、はいはいはい、自分のうちにありますか、事務所にありますからね。はい、それはやっぱりある程度やったりはしますよね。歌っていて、うん、その時はご自分の歌をやっぱり中心に。そうですね、これ、歌謡塾始めてからですよ。あ、本当ですか？やるようになったのはね。まあ、自身の歌も歌うんだけど、皆さんがほら、お歌になるじゃない、うん、そんなやつも、あ、自分でも一回歌ってみるとか、はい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 、そういうことあります。すごい。ご自身の歌以外には、一番こうなんか、18番というか、どういった曲を、まあ、そうですね。演歌歌謡曲だったら大体ね。皆さんも、ちょっとポッケの歌とかね。すごい、気になりますね。うん、そういった方がお持ちになる方もいらっしゃいます。いや、はい、本当にじゃあ幅広いですね。そうですね。カラオケとかにも行った時にも、やっぱりでも幅が広い方が、そうですね。すごい楽しいですよね。うん、あれが、好みがありますからね。はい。はい、ありがとうございます。最後になりますが、聞いてくださっている皆さんへメッセージをください。大川栄作頑張ります。来年は50年になるんですけど、それに向けていい年を迎えられるように頑張っていきます。よろしくお願いします。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。本日のお客様、大川栄作さんでした。